ヒロキパイセン、アスカパイセン、行くぜ。おう、チェンソール、セット、レッツゴーオン。バグリアルチェンジ。はっはっ。本日もやってまいりましたプラレセッサ TV よ。みんなこんにちは。今日はですね、実はもう分かってると思うんですけれども、そう、こちらのお方とコラボでございます。アバレブル三条ゆきと役の富田翔くん、アバレブラックの飛鳥阿部薫さんです。よろしくお願いします。お願いします。いや、ちょっと緊張するわ。やばい、なんか始まったらちょっと緊張します。こんにちは。こんにちは。こんにちは。はい。で、改めて、まあ、20周年ということなんですけども、おめでとうございます。ありがとうございます。いや、どうもね、15周年、はい、ありがとうございます。はい。で、まあ、実はお二人とはまあご縁は、最初は翔くんが実は舞台で一緒に共演したっていうところが、あれもう何年くらい前ですか。あれ何年、10年前とかですよね。いや、若っ。変わんな、マジで。ずっと変わんないよ、本当に。ずっとこのままね。なかなかヤバいコメディだったからね。いやいや、ヤバいコメディだったですね。そうね、だからあれであって、で、まあそれこそね、学校の後輩だっていうこともあって、そうなんです。実は皆さん、ね、僕の小中の大先輩です、翔くんは。すごいね、はい、これすごいですね。すごい縁だね。同じ舞台の同じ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 ですし、まあ、ですし、今俺お母さんと LINE 友達ですから。すごい、今やりとり。お母さんの母から LINE 返ってきて、LINE、はい、来て、ヤス君と一緒だよ。そう。で、翔くんのツイッターに僕 DM 送ったら、えみたいな、なんで一緒にいるみたいな、びっくりしたみたいな。では、翔くんとの縁はそこで、で、カオルさんの縁は実は本当に今年あったアバレンジャー20周年を、まあ、記念して、皆さんがやられてたツイッターのスペース、スペースね、うん、初めてやったんだけど、はい、ですよね。そうそうそう、その時にね、ヤス君が入ってきてくれて、いや、たまたまツイッター見たら、やべえメンツやってんだと思って、え、これ、ね、アバレンジャーやってんじゃんみたいな。それでスペース絶対聞きたいじゃないですか、うん、いやいや、ありがとうございます。翔くんが入んなかったら僕気づかなかったんですよ、おそらく。あ、そうね、そういうことか。そういうことか。安いんだったら入れちゃおうよ。そう、そういうことです。だからあれは結構奇跡的ですよ、だからね。そうね、翔くん出なかったら僕あそこいないですからね。しかもあの日あれでしょ、ゴーンジャーも15周年のね。あ、そうです、そうです、そうです。次の日かなんかはそうだったんだって。そう、だからすごい、だからゴーンは15周年運命でこうあった、縁ですね、なんかあったんで、縁ですね、これは。でも本当嬉しいですね、本当に。だから2人ってめちゃめちゃ仲いい印象あるんですよね、やっぱり。まあ当時ね、めっちゃ仲良かったね。まあね、うち泊まってたし。あ、うちの実家に。そうなんですか。そう、帰ってきたからよく一緒だったし、オーディションの時からね、仲良くなっちゃって。へえ。だって最近もめちゃめちゃ2人で会ってませんか。そうだから、それこそ本当だから15、6年ぐらいあんま会ってなくて、うん、そうなんですか。たまに会うぐらい で、はいはい、でそれこそ今回の20周年映画でちょっとなんかみんなで集まったりとかしてて、でその流れで撮影入ってやったら、もう一気にあの時の感じになっちゃって楽屋とかも絶対にお互いの楽屋今回あったんだけど、はいはい、どっちかの楽屋に絶対いるみたいな。なるほどね。一つの楽屋に大体集まる。めちゃめちゃ仲いいじゃないですか。ね、二人ってそのオーディションの時の記憶とかってあるんですか。オーディションの時はだからあるめっちゃあ、あるんですか。あるあるある。ちょっとそこら辺聞かせてほしいんですけれども、俺はまず最初にこう受けてって、何時かなわかんない、大泉の時ぐらいに、なんかすごい仲良くなったの。ちょっと待って、オーディションの時にも仲良かったの。そうそうそう、え、オーディションで同じ組かなんかの帰り道が一緒で、なるほど、そのパターンありますよね。そうで、なんか会ってちょっと話してて、はい、でもその時も別にそんな話さないじゃん、うん、そうですね、いや頑張りましょうねみたいな、うん、でも言うけどね、当時阿部君ってすごいギラギラしてたの、もう、顔もこけまくってたし、でも今もう今の次元じゃないぐらい阿部君もう家にテレビとかないぐらいに、あ、飛ばしてたみたいな。それだ、尖ってる。それ布団と台本だけ。まあ、ストイックすぎません、それ。役者が出てるとムカつくから投げちゃった。やば、マジっすか。同じ熱量を感じたの。絶対受かりましょうね。あ、ちょっとテレビ投げたくなったでしょ。投げないよ、実家からテレビ投げるんだ。この人は
ちょっと浮かんねえかもなって思ったなるほどね、こんな感じで、やめろよ、なるほど、危ねえやつだ、そう、危ねえ危ねえと思ったら次の後ろいたもん、あーすごい、もういたと思って、それ最終くらいですか、最終かな、最終かな、2回あったから、あーそう、その帰りも長い一緒に話して、お前ここまで来たら絶対受かるよ、乗りましょう、そうで決まって、そこでまたね、顔合わせがあって、あ、いるいるいる、なるほどなるほどなるほど、で、その時西くんもなんか結構めっちゃ仲良くて、ちょいちょいトイレとかで会った記憶がある、あーなるほど、そう、印象に残ってる人がなんか受かったから、わっと思って、え、なんとなくなんですけど、うん、もう例えばじゃあ西さんが赤っぽいなとか、うん、自分が例えば青っぽいなとか黒っぽいなとかってのはあったんですか、めちゃくちゃあったね、あった、あーでも顔だけね違う、あの 俺だけ受かるなら青以外いなかったの、うん、ああなるほどね、バランス的に、うん、じゃあ違う人が青になったら、うん、俺が外れて3人そうだった、俺青しかやらせてもらえなかったからずっと最後、へえ、でもなんかオーディションのやってる台本読むじゃん、うん、やってる感じはもう赤、うん、赤言ってたよね、そう最初赤、最初赤、もう意識してるな、何もあるって言って、最初はめっちゃハキハキして喋ってたの、そうなんだ、ブルーになっちゃったから、ブルーが青くなるわ、めちゃくちゃクールな芝居に変えて、はいはい、なるほど、確かにそういう面あります、ね、なるほど、めっちゃ赤やりたかった人が、あれのみんなあれだよね、合格してね、プロデューサーさんがね、うん、今年は癖の強いメンバーが揃って言われたぐらいだよ、ね、なるほど、癖強だったのかな、当時はそれこそトークショーとか、はい、ヒーローショーとかメインであったじゃない、はいはい、だから俺が確実に一番ボケてたの、あー、なるほど、俺が飛ばして、はい、まあ、薫は結構そういうの乗っかってくれるタイプだったから、はいはい、俺が薫でわちゃわちゃして、はい、割とバランスよくこう、なるほど、で孝太郎入ってきたから、孝太郎もなんか突拍子もないボケをするようになってそうなんだ、すごいあんなにかっこいいキャラで、孝太郎もすごいし、もう20年経ってみたら、うん、なんか全然違った、あ、違うんですか、全然違う、印象変わったと思う、うん、今はね、一番田中孝太郎がボケってエンジンかかっちゃった、2番目が阿部薫です、あ、そうなんですか、阿部さんペア、ボケないんだけど、喋、はい、りたがりなの、あ、なるほどね、ずっと薫はずっと喋っちゃう、面白いよ今、そうなんですよ、でも阿部さんのイメージってやっぱりあのめちゃめちゃ涙もろいイメージあるんですけど、あ、それはそうだ、あ、それはそう、すごい涙もろい、うん、まあ、あの役やったからなんか今もそうなっちゃってる部分はあるけど、あの発表の時とかもなんかランルがその、うん、ここにでモニターに映し出されたのもめちゃめちゃね、なんか俺すごくこの方いい人なんだなってめっちゃ思ってなかったですね、みんな泣きそうになったの、え、あれ知らなかったんですか、あれ知ってたよ、あ、知ってますよね、知ってたんだけど、あの実際見てみるとさ、やっぱファンの空気だよね、そう、空気、やっぱファンの人たちの、うん、あの姿っていうかね、もう見えるからね、顔はそうですよね、特報のさ、画面の時泣いて見てない人いるよ、もう下見てんだもん下見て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 確かに、もう一回見ようって言ってましたもん、そう事前に言ってたのあそこで顔が泣くとも思わなかったけどね、いやあれはでももらい泣きしましたね、やっぱりそう、ユキトってめちゃめちゃ現実派じゃないですか、親父との確執がいろいろあったりだとか、すごいな、そうで親父の分身をね消すために一回ね自分の心弱くなっちゃってだからユキトも一回変身できなくなりますもんね、すごいちょっとこの人すごいんだよ、あのアスカも2回変身できなくなりますもんね、おー、割とね最初の方、一番最初変身できたと思ったらね、あのなんかほらちっちゃい卵のね殻の栄養で鍵が折って変身できたと思ったら全然弱くて、やばい、それに対してこの後輩すごいぞ、それに対してユキトが結構あのアスカに対して最初冷たいんですよ、そうだね、あ、そうそうそう、まともに戦えねえじゃねえかみたいな感じで、あばれって意外と他人に厳しかったり、うん、あとちょっとよそよそしたら、うん、なんかね、自分たちでガンガンそのトラウマ解決するっていうか、寄せ集めながらね、まあ、そうですよね、うん、あとはそのアスカが、うん、正直最初にね、まあ、アスカとマホロの、ね、ほぼ話でもあるじゃないですか、ね、うん、結構、うん、ね、うん、それでアスカが爆竜を持っていって、だからアスカがあの暗黒の鎧を着なかったらもうそもそもあの話もなかったかもしれないみたいな、そ、まあそうね、うん、ですよね、見てるね、本当に、いや、見させていただきました、もっと平和に過ごせたはずなんだけど、ね、まあまあまあエゴリアンはね、うん、もう侵略したのがあれ原因なんだけども、ね、まあそうね、
アバレンジャー総括で見ると確かに、アスカさんの地球旅行記みたいな、ね。いや、そう、アスカさんの地球旅行記でありますよね。助け求めに行って、ね、分けありな人たちと出会って、ですよね、ちょっと大の数強めな奴らが集まって。そうそう。でも、最初のオープニング、アスカから始まるじゃないですか。うん、しかも、めっちゃいいっすよね。長尺でさ。うん、そう。すごいっすよね。俺もびっくりした台本いただいたときに、いや、初っ端ブラックからねえ、めっちゃ、なかなか。かっこよかったですよ、正直。で最近ね、またそれの1話のオーディオコメンタリーをやって、やってましたね。見てるから、ほんと前半全部、阿部薫しか出てこない。そうそうそう。砂漠の阿部薫。あれでもね、始まり方としてはめっちゃ面白いね、新鮮だったね。いや、そうですよね。まあでも僕も結構その印象に残ってるシーンは結構あるんですけど、うん、まずお二人に聞きたいのが、まあ1個ずつちょっと印象に残、うん、特に残ってるシーンってありますか？でもやっぱ結構ね、割と。これでもメインの回の、まあ、それこそ神木隆之介と、はい、なんかトリケラがだから人間化して、あれやばかったっすね。あの回がなんか一番印象に残ってるかな、そういうのかな。なんていうの、個人活動みたいなのがそんなになんかないじゃん、戦隊もんって。そうですね。みんな集まるし、だから俺は最初に一人でバーッシーン撮ったりとかって、あった中で、多分俺が初めての。ちゃんと個人活動というか、撮影中とかも、その前ではお父さんとの話とかも、なんか結構そういう意味で印象に残ってて、自分のそのメイン会の時に。あれ、いい話でしたよね。結局、最大の敵は自分だったっていうね、それをバーンって打っちゃう。あとこの雨の中でこう濡れてる翔くんがかっこいいんだよね。うおまぁ、チークで。いやいや、忘れて、本人忘れてない。おい、印象に残ってない。印象に残ってない。印象に残ってない。俺、雨の中で濡れてる人あります。あるあるある。ね、雨の中で忘れちゃって、忘れちゃってるけど大丈夫。小さい頃の。あ、はいはい。あの、カツラ。あ、いいよいいよ、カツラみたいな。思い出したフルとかいいからね。しかも、その、トリケラの回は、船の中の話だったね。はい、そうですね。で、本当にあの船を借りて。あれ、すごかったっすよね。あれが、時間制限があったら。ああ、その船の、そう、出航時間みたいな。5時までしか帰らないみたいな。へぇ、結構タイトです、ずっと。レストランみたいな。そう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 。あれを、なんか2日間かなんかでやったんだけど。あ、じゃあ2回出したんですか、船は。そう。へぇ、そこがやっぱ一番、俺の。前半戦で言うと、印象的だし、まあそのさ、新人というかさ、芝居始めてね、はい、デビューして1年目2年目が、あの規模で主役みたいなのやらせてもらえることないじゃん。いや、ないです、ね。それが全部自分中心に回っていくわけじゃない。そうですね。そう。あれで結構なんかね、ああいうのがあって、こう、どんどん身が引き締まっていったみたいな。あれはいい回、いい回でしたね。ユキとも、なんかその初恋のその思い出があるから、うん、それをね、トリケラにぶち壊させたくないみたいな思いがあって、いや、いい回でした、ね、本当に。100点満点ですよ、すごい。こんなインタビュアーいたら、ね、何でも話せるよ。拷問ってね、ちょっと暴れと、なんかね、親和性感じたの、俺。本当ですか、実は見て。ええー、嬉しいです。なんかね、僕ら学流で喋るじゃん。うん、で、拷問も、あの、エンジンたちがね、喋るんですよ。そう。でね、ちょっと進化してて、目に表情がある、拷問で。でも、暴れも、暴れもめちゃくちゃ逆に、ない分、うん、そのブラキオが泣く時とかはめちゃくちゃやっぱり来るよね、来ます、あれは。しかもここのさ、ブレスの俺らのさ、あ、ありますね、ここから喋るよりとかがさ、あれもいいっすよね。先生、声の人たちも素晴らしいじゃない、表現が。よかった、それも本当に。でも、暴れではちょっとびっくりした回があって、釣りバカ日誌の回、もう出てきちゃってるじゃん、まんまだからね。あれなんすか、あれは。それ面白いのが、あの釣りバカ日誌のアニメがこっちに出て、俺らが向こうのアニメに出た。向こうのアニメ出た。そうそう。え、声でね、こっち声で。こっち側しか見てなかった。そうなんですか。でもちゃんと二次元の中でね、表現されてる、アバレンジャーの。こういったのが初なのかな。初だったな、あの時多分。あれが初なのかな、そう。まあ、それこそデスのテレビのやつの当時の P が、その、それを結構好きで、駆け足になってくれて。あれ、どうやって撮影したんですか。だってもうオールアニメで、なんか、まあ一応ブランカのテレビをバイクの横には置いてはいたけど、でも、この、見てます。この人見てる。あれは、一緒よ。戦隊特有のさ、特撮特有の、で、ここ敵いるんで、っていうのと一緒。あ、あんな、あんな、あれ全部、そうそうそう。ここに、あの、キャラいるんで。カオルさんの方も、やってください。はい。やっぱり、やっぱ一話かな。パイロットが一番いいね。あれは確かに。確かにね。ブラキオに、そうだね、それこそ、あの、ブラキオ無事だったのかなっていう、あそこの葛藤が、すごい思い出が強いかな。うん、ですよね。今回、相棒とか、その、絆の話ですってなってもさ、実際、ね、芝居入りたての、ね、若造がさ、
ん、そのブラキオサウルスって見えない CG だからね、はいうんうん、愛着ってどんぐらい持てるかなって思ったら俺全然できなくて、だからあのシーンすごい最後のギリギリまでね、俺どう愛着ある相棒いないと思う、もう死んだかもしれないと思ってた人と会って、うんうん、確かにね、で泣いて喜んでさ無事だったのかってちょっと気持ち理解できなくて、でもいや、正直言っていいですか、うん、見てる方はめちゃめちゃ良かったです、本当 本当にいやすごい感動しましたし、いただければ、これあんま言ってないんだけど、はい、まあ知らない国から来たわけじゃない、侵略エリアンを倒せないから地球を守るために来たけど、いやアバレンジャーのみんな探してるじゃない、はい、そうですね、だから僕ね裏設定でアバレンジャーよりも本当はブラキオのこと探したかったって思ってたの、ずっと思いながらやった、なるほど、なんでかって言うと、だってアバレンジャーの戦士たちは知らないんでしょ、そうですね、ただいる、ここには戦士たちはいるんだけども、それは理性の部分じゃん、アバレンジャーをだって見つけないと地球がやられるって言ってた、だけどアスカさんの本音としては一番の相棒、自分のお父さんのようなブラキオを一番探したいはずでずっと抱えながらやって、やんないと最後 あのブラキオ出てきた時に泣けねえって思っちゃって、そこをねすごく苦労した、苦労したっていうか理解しづらくて、いや確かに、そうだから全部ね、そう第5月の選手探してってやってるんだけど、あれは本当に多分そのあそこで描かれてない裏で多分アスカめちゃくちゃ泣いて、はいはい、でブラキオはもう死んだことをなんぞ理解するっていうか、ん、もう死んだんだなっていうぐらい多分すごい落ち込んで、あのオンエアしてるところはそれ以外の部分が描かれてんだなっていうのもね、当時すごい考え、うわ、そうやってなんか一個ずつ分解して説明されると、うん、めちゃめちゃなんかそのシーンやばいっすね、もう一回それを聞いた上で見たい、まあまあね、あんま言っちゃうとね、役者があんま細かくそういうこと言うじゃない、いやでもあんま良くもない部分あるけど、ただそうだからね、ティラノが先に出てくるじゃん、はい、あの敵役でさ、緑ティラノで、あの時に尋常じゃないティラノなんだけど、ティラノが生きててよかったって思えるはずなんだよね、そうそうなんだけど、そこ出しちゃうと最後にブラキオとのシーンがあるから、そこをあえて出さなかった、なるほどね、公式で話せよそれ、これすごいっすね、これすごい話ですね、これ僕らのノリではそんな話にならないいやめっちゃめっちゃすごい話だと、これ実はね、爆竜たちへのそのパートナーとかでは愛着心、その相棒との絆っていうのはをどれぐらい抱え込めるかっていうのがね、第一はすごい大変で、なるほど、いやこれすごい、みんな聞きました、いやダメだよこれめちゃめちゃいいお話をだって確かブラキオと会ったのって、そのアスカが暗黒の鎧を要は着て、それを着られて、そのもう何も覚えてない状態の時に確かブラキオが拾ったんじゃなかったでしょ、そうですよね、覚えてるね、確かそれで会ったりとかしてるから、しかもそれが出てくるのってめっちゃ後なんですよ、そうだね、後半だよね、そうだから、それの話とかを要は加味した上での今のってこれすごくないですか、だからアバレンジャーとか地球で出会った人たちの思い出よりも、うん、ダイナマスとかでそのブラキオと触れ合ってる時間の方が多いわけじゃないですか、でも侵略されて戦ったりっていう気持ちはあるけども、はい、その中でやっぱブラキオとのやっぱ特別な関係だったっていうのは、うん、なかなかそこで1話からそれ背負った戦士演じるのってちょっと大変だと思っちゃう、めっちゃ重いっすね、これ、だからあの台本読んだ時にこの台本どうやろうっていうのも大事だけど、一番きつかったのはそこで、最初に思ったのって音楽の入りめっちゃかっけえ、かっこいい、かっこいい、めっちゃかっこいいなみたいな、音楽壮大で、うん、ド主役だもんね、いやもうすごいっすよね、ド主役来たと思うね、今回ブラック主役だからねいや本当思いましたけどね、暴れはいるけど変身できないというか、変身の力をちょっと失っているというか、不甲斐ない男です、ね、いやそれはしょうがないです、八山で変身しないめちゃめちゃ長引かさって、まあ、なんかもっと早く変身してもよかったなと思うんですけど、どうですか、でもね、いつ変身できるのかなっていうのはありましたけど、でも逆に変身しなければ本人が出れる、あ、まあ、確かに、そういう時間もありますよね、前方が一番忙しかったもんね、そうだから前向きに捉えて、あ、むしろ俺自身がこう剣振ったりとかできる時間があるから、確かにそこで楽しんでたアクションめっちゃ多かったですよね、最初ね、最初もでもなんか最初が多すぎたのか、
途中なんか暗黒の鎧を着てからあんまり出てこなくなって、そうね、ね、なんかちょっと寂しかったですか、あれは寂しかったですよね、本当に寂しかったし、出てない時にオープニングのクレジットも外れたことがあって、え、あ、そうなんですか、あれ外れるんですか、外れたね、外れた時あったよね、一周ぐらいあったね、え、それ焦りませんか、忘れた、うん、だその時は東映さんのね、あのプロデューサーに、あの声でもいいから、バクリングバクリングもいいからなるほど、声だけでもいいんで出してください、だからその次の週かなんかが、その声だけだったんだよ、カブが、あ、そうそう、体操の声みたいな、はいはい、それで1日だけ秋田から帰ってきて、ふざけんなよ、もう、ちょいちょい秋田帰ってたから韓国の嫁が飛鳥っていうのを、まあ、聞かされて、ちょっとホッとして、はい、なるほど、逆に、え、それまで分かってなかったんですか、分かんなかった、最初、え、マジそうなのか、本当に分かんなかった。その次の台本っていうのも。あ、そうなんですか、いや、もう絶対、アスカだなと思った。多分ね、まあそういう話あったと思うんだけど、あえて言わなかったんだと思う。あ、そうなんですか。暴れキラーって最初だけ、なんか、そういう感じで、後からね、もうすぐ仲間になるのかなと思ったら、一生、え？みたいな。そう、一生なんだからね。ずっとなんだよ。みたいな。そういう、え、マジでみたいな。しかも暴れキラーってやっぱ特撮界隈を割と賑わすキャラでも有名じゃないですか、龍我が変身する、確かに11分55秒くらいのところで、なんかそういうのが出せんだよね、言う名乗りを、名乗りをね、そうそう、あれやばいっすよね、あれ何話だったらちょっとメモったのね、いいね、あ、20話、20話っすね、そう、元気爆大暴れうわーって言ってますね、これ。そういうの、そういうのあるとね、今回なんか20周年映画を楽しみにしておいてほしいなって思うよね。あ、マジっすか、超楽しみ。え、言える範囲でいいんですけど、その、エピソードというか、裏話とかありますか、その撮影の撮影だったりだとか、あ、映画の、そう、映画のこととかで。じゃあ、戦隊名を初めて聞いた時の印象の方、お願いします。嘘だろ、これね。これね、アバレンの、これ、ビジュアルの印象お願いします。そんなかっこよくねえなと思ったんだよね、やっぱり。あ、そうなんだ。そうなんだ。それこそブラックかっこよかったんだよ。そう、ブラックはね、俺ね、最初見た時。いや、超かっこいい。やっと。いつ決まったんですか、これ、20周年。正式に決まったのって結構ね、俺は、今回の20周年って、10年前のその思いもあってからの中で、俺はね、本当にあった。まあなんか、奇跡。ですよね。それはね、泣くわって思うよ。ですよね。チャンネル登録、そして高評価の方よろしくお願いします。